人間だろ。次。止まんねえなおい。正面を向いてください。気になったのか。一瞬目の中に違うものが混じってる気がしたが、気のせいだ。いや、新一、脳波を感じる。近くにいる。どっちだ？左折し約70メートル。待って。どうした？いつまで野放しにしておくか。もう殺すべきだ。タミヤさん、あなたの意見は？一時的な現象だ。放っておけばいい。黙れ。なんだよこの野郎。おタミヤさん、やはりこれは公表するべきだと思う。国民は今も寄生生物の存在を正しく教えられていない。公表するのはもう少し待ってください。大事にしていきたいので。わかりました。ただいま。ユミ、新しいお母さんが欲しいか？もちろんお前が気に入ってくれる人じゃないとあれだけどさ。意味わかんない。つかあんたみたいなのに来てくれる人いるわけないじゃん。新一、お前も気づいたか？待て。こいつは私たちの秘密を握っている。殺すべきだ。ダメだ、人間だぞ。取ったものを見せろ。やっぱりこいつは殺そう。待ってくれ。真実を世に伝えるのが俺の仕事だ。金が欲しいだけだろ。倉森さん、そもそもどうやって俺のことを知ったの？田宮涼子か。まんまとあいつに使われちゃってるな、倉森さん。久しぶりね。本当に人間のこの出産と育成を実行しているとは。母なるものを知るための実験だ。人間ぶったこと言ってんじゃねえよ。お前たちは自分の心配をした方がいい。仲間はお前たちを殺したがっている。これで分かったでしょ。田宮涼子はあんたに用がなくなったら殺すよ。
あんたのために忠告してやったんだ。俺たちのことももうほっといてくれ。ただで転んでたまるかよ。本当は新一君の方がよっぽど苦しんでるよね。お母さんのこととか。泣けないんだ俺。涙出ないんだよ。新一、敵が近づいている。ちょっと行くところがあるから。じゃあどうだ。こっちについてくる。約300メートル後方。タミヤじゃないのか。違う。足早いね君。なんてことだ。こいつが5人なんだ。頭だけでなく両手両足それぞれに寄生生物が寄生している。まずいな。私に無断であのようなことをした。人間は時に自分自身よりも大切な他者を持つ。そしてそれを奪われた時の怒りと憎しみは彼らを狂気へと導く。自分自身よりも大切な他者を持つ。そしてそれを奪われた時の怒りと憎しみは彼らを狂気へと導く。二度と私に無断で軽挙妄動を起こすな。文句があるのか、広川。いいや。すぐに戻る。止まれ。本作戦は寄生生物殲滅第一の矢であると心得。緊急連絡。
緊急連絡、警視庁の水上と申します。大変重要であります。必ずお聞きください。ただいま猟銃を持った男が庁舎内に侵入しました。本館1階のホールに集合してください。大将発見しました。大勢警察が待ち構えているのかと思ったけど、一人のようね。あんたを殺すのは難しそうだが、子供なら殺せそうだ。俺と同じ目に遭わせてやる。あなたの娘を襲わせたのは私ではないわ。どこでもいい。おい、動くな。待ちなさい。勝手に動かないでください。子供が可愛けりゃ力ずくで奪えよ。この囚人監視の中で頭ぐにゃぐにゃの化け物になってよ。私たちはか弱い生き物だ。お前らのどこがか弱いんだよ。それのみでは生きていけない。ただの細胞体だ。我々は人間の子供なんだ。倉森さん、もうやめようよ。